の落語知ってるわ俺。でしでし。お客様のご迷惑になりますので、もう少しお静かにお願いいたします。うるさかった。すいませんね、すいませんね、すいませんね。はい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 。すいません。すいません。コーヒーください。あ、かしこまりました。コーヒー。外見ていいんだけど、だけど私もねえからねし。ねし。お待たせいたしました。はい。すいません、ありがとうございます。です。何ですか。これお金払ってねえ。いや、これサービスです。サービス？はい、飲み物はサービス。ただなのこれ。あ、そう。ただか。もらっちゃおうかな。お姉さん。申し訳ございませんが、ご用があるときはこちらのボタンを押していただけますか。これボタン押したら来るのか？はい。じゃあもう一回触って。来てますんでご用が。悪いんだけど俺もこれただのコーヒーをもらえますかね。ただのやつね。はい。同じコーヒーただで。こちらは機長でございます。当機はこの先気流の関係で揺れますが、飛行の安全には影響ございませんのでご安心ください。喋ったよおい。機長が喋ったよ。機長喋ったよ。大丈夫かなこれ。揺れたよ今ぐらいって大丈夫なのこれ。大丈夫ですよ。びっちゃびちゃだこれ。どうすんだこれ。すいません。いいよ乾くからいいよ。大丈夫だよ。申し訳ございませんでした。びっくりした。どうすんだこれ。すいませんねこれこうして。ごめんなさいね。こんなこっちまで行っちゃってごめんなさいね。ごめんなさい。大丈夫です。どっか洗った方がいいなこれな。すいませんけども、どこ水道なんかありますか？お手洗いがあります。お手洗い？後ろ向こうに。後ろあります。はい、すいません。じゃあ。シートベルト。そうか。すっかり忘れてた。シートベルトを取るベルトじゃない。私今こっちのベルトか。こっちのベルト取ったら変なもん出ちゃうもんな。こっちのベルトか。5時か。なんだな。困ったもんだなこれ。どうすんだこれ。全然落ちやしねえよ。なんだよ。これどこ流すの？これペダルか？これか？まったくもう今晩せっかく札幌の夜で大場でしようと思ったのに。これ洗わなきゃ。これ落ちねえんじゃねえのこれ、この締めはよ。コーヒーくせえしな。いや参っちゃったなおい。台無しだよ姉ちゃん。まったく何やってくれたかな。これだもんな。これ洗うべや。ほらまったく情けねえ。よし。もうなんつもだよお前。なんつもちょっと洗うかしょうがねえから。よいしょ。こちらは機長でございます。
当機はただいま気流の悪いところを通過中でございます。お座席に戻りシートベルトをお締めください。シートベルトってもうこれねえよお前よ。どうしよう。